さっちゃん。あ、滑っちゃう。さっちゃん滑っちゃう。さっちゃん大丈夫。これついつい滑るからね。すぐ後つけてる最中だから。さっちゃん。気をつけてね。どけとこうか。危ないな。どけとくわね。これね。あっちゃん。よいしょ。はい、これでいいかな。これだったらいい？
はい。はいはい、すいません。はいはい、ちょっと待ってください。よいしょ。ちょっと待ってね、さっちゃん。ありがとうございます。はい。荷物届きました。何が届いたかな？見てみる？何が届いたか見てみる？ちゃんと食べられるものはないかな？さっちゃん、なんかさっちゃんが食べられるものが入ってたよ。さっちゃんが食べられるものが入ってたよ。ほら、これ何やろ？アニマルワンフィッシュリゾット。これは何でしょう？カツオの風味がたまらないフィッシュリゾットだって。猫ちゃんのご飯やね、これ。猫ちゃんのご飯。今日はばあちゃんのかな？今日はばあちゃんのばっかりかな？野菜のスープ、味噌ラーメン、キウイとアスパラのクリームスープ、アスパラのクリームスープ、チキンカレー、マイルド。さあ届きましたね。リアル。甘いもにキムチにピーナッツ大根、それと美味しいラーメン、ビーガンヌードルね。え、これ愛ちゃんから届きましたよ。鶏ごぼうご飯の素。愛ちゃんのはこのスープです。さっちゃんのはこのスープです。ほら、これさっちゃんね。にゃんこのごちそう。